あずまやの日日これ口実、どうぞよろしくお願いいたします。日日これ口実は禅の言葉ですが、文字通りですと毎日が素晴らしいという意味です。そこから毎日が良き日になるように努めるべきだとか、もっと突き詰めて一日一日をいいとか悪いとか言って一喜一憂するのではなく、常に今この時が大切で、どんな日であってもそれを良しとして受け入れましょうという意味があります。あずまやの日日これ口実では、今日は何の日から始めて、それに関連した事柄や歴史散歩的言葉の処方箋があれば、そういったこともお話しいたします。なぜならば、歴史は繰り返す。昔からいいことも悪いこともあるんです。それをどう受け止めるかのヒントになれば幸いです。5月27日、今日は何の日？1905年の今日、日露戦争において日本海軍連合艦隊がロシアのバルチック艦隊を撃滅しました。日本ではこれを日本海海戦と言い、今日は日本海海戦の日と言われています。日本以外の国では海戦のあった場所である対馬沖海戦というそうです。バルチック艦隊というのも日本での通例だそうです。日露戦争は1904年から1905年にかけて、日本とロシアが朝鮮満州の支配権をめぐって争った戦争のことです。日本は日本海海戦で勝利しますが、日本軍の連合艦隊司令長官を務めたのが東郷平八郎、負けたロシア軍のバルチック艦隊司令長官を務めたのがジノビー・ロジェストベンスキーです。ロジェストベンスキーは頭部に重傷を負って撤退中に日本軍の捕虜となり、長崎県佐世保市の海軍病院に収容されて治療を受けていました。東郷平八郎はロジェストベンスキーのお見舞いに訪れます。この絵では東郷は立って握手をしていますが、病室内ではロジェストベンスキーを見下ろす形にならないよう、枕元の椅子に腰掛け、顔を近づけて様子を気遣いながらゆっくり話したといいます。寡黙なことで有名な東郷が、付き添い将校が驚くほどに言葉を尽くし、苦難の大航海を成功させたにもかかわらず、惨敗を喫した敗軍の提督をねぎらったそうです。礼節を尽くす東郷平八郎に感銘を受けたロジェストベンスキーは、敗れた相手が閣下であったことが私の最大の慰めですと述べて涙を流したということです。先ほどの絵の全体像がこちらです。この絵は油絵で、描いた人は洋画家の古島松之助。明治時代に海軍従軍画家となり、蘇州の風景画や日露戦争に関する作品を数多く描き残しました。さて、東郷平八郎に関して岩哲学の日野先生が時々話される逸話があります。東郷は喉頭がんになり、痛みが耐えがたい。食べるのも息することすら痛む。それを主治医の先生に相談すると、その病は痛いのが特徴です、ですから痛いと言っても言わなくても生きている限りは痛みますと言われました。すると東郷は、痛むのがこの病の特徴でごわすかと言って、その後亡くなるまで一言も痛いと言わなかったそうです。今日はこの辺で失礼いたします。ありがとうございました。